俺はとある事件を追っている。近頃猟奇的な連続殺人事件が増えてきている。特に若い女性の遺体が多く見つかっており、女性が一人で出歩くことが危険の世の中になったものだ。俺の元に探偵の依頼が入った。そう、猟奇連続通り魔を確保するための危険な依頼がね。俺は元刑事をやっていた経歴を生かし、この探偵事務所を開設したのだ。さて、長い話はこれくらいにして、まずは情報収集から始めよう。ってさ、いきなり始まったんだけど、どうも皆さんこんにちは、の長井です。オタク探偵キモオタというわけのわからんゲームです。やってまいりましょう。とりあえず人が控えめな公園に行ってみたほうが、何やら賑やかな様子のようだ。そうか、確か今日は日曜日、子供の人気のアニメジーパンマンショーのヒーローショー。さっきからさ、たびたびかぶってんだよな。たびたびかぶってんだよ、この名刺が。子供たちがギャーギャー笑いながら大騒ぎをして楽しんでいる様子がとても微笑ましい。ちょっと音下げる。今日から2時間後、ようやくっていうか、だいぶ待ったな。ようやく子供たちも落ち着き、帰っていく様子だ。ちょっとジーパンマンの役者に事情聴取してみることにした。すいません、ジーパンマンさん。俺はあえて本名ではなく、役名で呼ぶことにした。はい、わしに何か聞きたいことでも。ジーパンマン、本名、徳川ボタン。御年66歳と語呂がいい年齢だが、それはさておき。彼に容疑者の特徴を聞いてみることに。なんか知ってる前提なの？もう。知ってる前提なの？あ、もう知ってる人なんだ、こいつら、みんな。そうじゃな。確か30代前半ぐらい、前半とか言ってねえな。後半ぐらいの中年、坊主頭の人を見かけたの。他は、その人はわしに興味があるようじゃったな。そうですか。ありがとう。おじいちゃん、参考になったよ。なんでクエスチョンばっかなんだよ、さっきからよ。もう、ほんと腹立つな。一度事務所に戻ろう。井の頭公園か？とりあえず、人が多い人気スポットに行ってみたのだが、あまり人の気配を感じない。そうか。確か今日は日曜日。でも普段はそれなりに観光客も多く来ているんだが、今日に限りなぜ。辺り一面美しい湖に囲まれた人気のパワースポット。湖を泳ぐ鯉も優雅に泳いでいるのが。だからさ、かぶってんだよ日本語がよ。とりあえずここは関係ない、違う場所を探そう。なるほど、この3つ限定なんだな。とりあえず人が多い駅前に行ってみたのだが、あまり人の気配を感じない。日曜日、多くの人々は休暇を取って家族サービスをしている日。失敗した。自動調査どころか世間話すらできっこない様子。関係ない、違う場所。あそこにいる駅、何やら不自然だ。挙動不審的行為をしている。もうだから被ってんだよな。まあいい。この駅に問いただしてみよう。逃げた。追ってみよう。こいつ誰なんだよ。だからこいつ誰なんだよ。俺は繁華街まで駅員を追い詰めることに成功した。駅員なのな、じゃあお前は駅員なのな。なんだよ、あんた。なぜ逃げるんだい。それは君が負い目があるからじゃないのかい。違うか。クエスチョンマーク多いな。ちげえよ。なんだよ。どいつもこいつも。あのさ、あと、なんつんだろうね。疑問符と簡単符は、全角と半角揃えた方がいいと思うんだ、俺。すげえ気になっちゃうんだよな、このさっきから縦になったり横になったり。俺がなんかしたのかよ。だからこいつ誰なんだよ、だったとしたら。だったとしたらこいつ誰なんだよ。
駅員の帽子を取り上げたら、ちょっと待った、これ誰が喋ってんだ、誰が喋ってんだよ。髪型は坊主頭だった。なんなんだよ、俺が悪いのかよ。お前も何が悪いんだよ。こうなってわらちが開かない。開かないも字違うし、ここは三択で推理だ。何ちょっと待って、話が読めないんだ俺には。俺は全く話が読めないんだけど、何を推理するのかと、何の拉致が開かないのかと、何が悪かったのかっていう。なんだお前らは。何のだよ、何のなんだよこれは。何を選ばしてんのこれ。何選ばしてんのかな。え、分かんねえな。坊主頭のやつ一人もいねえし、みんな年齢不詳だし、俺が悪いって言ったな。何を選ばされるのかが分かってないんだけども、とりあえずこいつから行こうか。あなたの特性は論理的思考が発達しています。物事を分析し推理することに非常に長けていますね。左脳寄りで理数系に多いタイプです。あなたはおそらく駅員の坊主頭や乱暴な発言からその人物…ちょっと待って、なんかこのゲーム超怖えんだけど、このゲーム超怖えんだけど、何これ、終わった終わったのこれ。このゲーム超怖え、超怖え、これ、これ怖い。最初にこれ選んだらどうなる、最初にこれ選んだらどうなるのかな。あ、そっか、じゃあジーパンマンまでは合ってたんだ。そっか、駅いきなり行ってみるか。駅いきなり行ったらどうなる、うん、いやもうわかんねえわ、終わろう。ちょっとわかんねえわこのゲーム。はい、ということでバイちゃん。Hold tight to my hand, don't ever stray, stay close beside meHere, locked in your arms, please let me stay, don't ever leave me, you are my one love, my true love, because I love you, I'll be your one love, your true love, because I love you.